はい、どうもりょうすです。今回はパラドックスの初心者解説動画です。パラドックスとは、そもそも悪名高い盗賊ギルドの名前であり、そのメンバーは全員パラドックスと名乗っています。デッドロックに登場するこのパラドックスを名乗るマスクをかぶった謎のヒーローは、時空を操る強力なプレイメーカーです。スキルセットを十分に活かし、立ち位置をミスらなければ戦況を大きく有利に変えることができます。特に 1v1 の性能や浮いた敵をキャッチする性能などはものすごく高いヒーローだと思います。そんなパラドックスは、デッドロックヒーロー .com によると現在 S プラスに分類されています。僕も最近パラドックスを使っててめちゃくちゃパワーは感じるんですけども、エイムだったり位置調整だったり判断能力だったり、もうその辺がめちゃくちゃ要求されるかなり難しい部類のヒーローだと思っています。今回はパラドックスの初心者向け解説ということで、スキルについてそして立ち回りについて解説していきます。それでは早速説明していきましょう。はい、ではまずスキル1、パルスグレネードです。範囲内に敵にいるダメージを与えるスロー効果付きのグレネードを投げます。レベルが上がるごとにパルス回数プラス1、クールダウン短縮、ダメージ増加がつきます。このスキルは敵狙って投げるっていうのはもちろんなんですけども、よくウェーブクリアやキャンプクリアを早めるために使うことが多いです。次にスキル2、タイムボールです。弾丸や飛び道具をブロックし、一時的に無効化する壁を設置します。触れた敵は最大体力の 10% のダメージを受けます。レベルが上がるごとに大きさ拡大、チャージ数増加、サイレンス付与効果がつきます。基本的には自分や味方を守るための防御スキルとして、集団戦や連戦で使っていきます。ただ覚えておいてほしいのが、敵に当てると非常に強力な10% ダメージとサイレンス付与がつくということで、一見すごく当てるのが難しそうに見えるんですけども、後から説明するコンボを使えばほぼ確実にこの壁を敵に当てることができるようになるので覚えておいてください。次にスキル3、キネティックカービンです。遠距離から敵にダメージを与えるスキルでフルチャージまで待つと移動速度が上昇します。敵に命中すると一時的に時間を停止させることができます。レベルが上がるごとに停止時間の延長、クールダウン短縮と移動速度上昇時間の延長、そして最大ダメージ増幅効果が強化されます。これがパラドックスの主力となってくるスキルで、めちゃくちゃエイムは必要にはなってくるんですけども、敵に非常に手痛いダメージを与えることができますし、敵の動作が一瞬止まるということで、コンボの指導技や CC チェーンに非常に役立つ便利なスキルとなっております。で、一つ間違いやすいので注意していただきたいんですけども、与えるダメージはスピリットダメージなんですけども、参照するダメージっていうのは武器ダメージなので、自分は武器を積むことでこのスキル3を強化することができます。間違ってスピリットパワーを積まないように注意してください。で、最後スキル4、パラドキサルスワップです。敵と自分の位置を瞬時に入れ替えるスキルでダメージとライフスティールがついています。レベルが上がるごとに射程延長、ダメージ増加、クールダウン短縮がつきます。主に孤立した敵をキャッチする際に非常に効果的なスキルとなっています。集団戦で使用すると敵を自陣に引き込める代わりに自分は敵陣に突っ込んでしまうっていう高リスク高リターンのスキルなので注意しましょう。最後にパラドックスってよく使うコンボがあるので紹介しておきます。内容としてはスキル3のキネティックカービンが当たった直後にスキル2の壁を張ってスキル4のウルトで立ち位置を入れ替えるというようなコンボです。スキル2のタイムウォールのレベルが最大になっている場合、サイレンスが付与されるので敵はほとんど逃げることができません。これは連戦などの 1v1 で使っても非常に強力ですし、集団戦を仕掛ける前などに浮いた敵をキャッチする際などは非常に便利になるコンボなので、ぜひ覚えておきましょう。で、一応コツとしてはキネティックカービンが当たった直後にタイムウォールを張るのは簡単だと思うんですけども、タイムウォールを張り切るまでって言ったらいいのかな、壁が出来上がるまでの一瞬の間スキルが使えなくなっちゃうので、
その一瞬を待ってからウルトを使うようにするとスムーズにウルトまでつなぐことができます。はい、次に立ち回りについて説明していきます。パラドックスの最序盤の立ち回りとしては、スキル1のパルスグレネードでウェーブクリアをしつつ、スキル3のキネティックカービンを生かして敵にハラスしていきましょう。スキル1のグレネードに関しては敵に当てつつウェーブクリアできるのがベストなんですけども、なかなか難しいと思うので、もうミニオンにスキル1を使ってしまってウェーブを押し付けて戦った方が有利に戦えると思います。そしてウルトを覚えてからの中盤戦の動きとしては、積極的にキャッチを狙っていきましょう。キャッチとは浮いた敵を捕まえてキールすることのことを言います。コツとしては、人数有利や武器有利などの有利な状況で必ずキャッチするようにするということです。まだ育ちきっていないパラドックスが戦闘に出ていくっていうことは結構リスクがあることなので、確実にキルを取れる少数戦や集団戦に絞ってウルトを使っていくようにしましょう。そして終盤の動きとしては、ファームや少人数制がうまくいっていればパラドックスは非常に強力になっているはずなので、積極的に 1v1 や集団戦でのエンゲージを狙っていきましょう。スキルレベルや装備のクールダウンが積まれている状態であれば、先ほど紹介したコンボなどはもう30秒に1回ぐらいで打てるようにはなるので、もう本当にポンポン少しでも浮いてる敵がいたらスキル3からウルトにつないで敵をピックして試合を畳んでいきましょう。正直言うと、自分のチームが有利を築けている場合はこの動きが結構簡単に行えるようになります。ただ自分のチームが負けていると、先ほどのコンボを使用してもそのまま敵にエンゲージされて集団戦を負けてしまうということが多々あるので、もし不利を背負ってしまった場合は、浮いている敵には変わらず打ってもいいんですけども、できれば人数有利の状態とか、敵と戦ったら勝てるなっていう場面を選んで使う必要が出てきます。不利を背負っている時の動きとしては、まだ育ちきっていない中盤の動きと大体一緒ですね。あとは防御寄りのアイテムを積むと、よりサポート寄りの動きがしやすくなるので、ウルトを使った立ち回りはしやすくなります。はい、ご視聴ありがとうございました。この前ポケットの解説を出した時にビルドについても解説してほしいっていうコメントがあったんですけども、ビルドについてはもう毎日更新されているっていうような現状がありまして、この解説動画出す頃にはもうメタが変わってる可能性すらあるので、ちょっと出しづらいなっていうのが本音です。で、ビルドについては僕の攻略ブログの方で解説しているので、随時そちらはメタが変わり次第更新していこうと思うので、よかったらそちらを概要欄に載せておくので参照してみてください。それから今回の動画がためになったなと思う方は高評価、そしてこれからもこういった攻略動画を出していくので、よかったらチャンネル登録のご検討よろしくお願いいたします。それじゃあまたね。バイバイ。